古谷圭司君。はい、部長。古谷君。はい、自民党の古谷です。それではですね、まず、ワールドカップサッカーの残留戦関連について、お伺いします。まず、ツアーに同行した外務省職員は何人で、そしてどういうどんな役割を担った、これは事務方で結構ですよ。村田大事館広報文化交流部長。平壌で開かれましたワールドカップの対北朝鮮戦につきましては、外務省職員12名、そして文部科学省職員1名、合わせて13名を平壌に派遣をしたところでございます。で、この平壌での体制でございますけれども、全体総括の領事局の課長1名、本省との連絡報告のための担当2名、北朝鮮当局との連絡のための危機管理を行う者を2名、日本サッカー協会との連絡を行うリエゾンを2名、医務官や法人援護の専門官を含む法人援護のために4名、連絡室の設営や会計処理を行う担当を2名、派遣したところでございます。古谷君、要するに北朝鮮は状況分かんないから邦人保護ということをね、しっかり考えるということですよね。で、実はこれ、参加したメンバーからね、いろいろ私つぶさに話聞いたんですよ。そしたらまず、現地でですね、事務方同行した、外務省の職員でですね、何かあったらどこに連絡しなさいとか、そういうような一切の説明はなかったと。ましてや、後で聞きますけど、その一日ツアーしてるんですよね。そういったツアーのところに同行した人は見受けられなかった、それでツアー客には少なくともほとんど接していないということをその人は言ってました。少なくともその人間にはそういう接触はないんですね。要するに邦人保護っていう視点から本当に適切な対応したと思われないんです。で、具体的に一つあるんです。入管の時にそのツアー客もいろいろその物を入れるか入れないかで吸ったもんだしたらしいんですね、相当。その時にも全くその外務省の職員は手助けしなかったっていうんですよ。こういう実態についてですね、大臣一体どう思われますか。実際にこれついてってちゃんとその当初の役割果たしたと思われます。大臣。いいですか。委員長。現場大臣。今回のサッカーの試合におけるですね、一連の外務省の対応、私も非常にある意味ですね、注意を払いながらというか、向こうに行っている間もですね、例えば後でお聞きになるのかもしれませんけれども、オフィシャルツアー以外の人たちに対して、行っている間もですね、もう一回連絡しろという話をしたりですね、率直に言うと非常に、こちらにきちっとですね帰ってくるまで、私自身一定の緊張感を持っておりました。それで、今一つ一つ税関なんて言いますか、入国するときの話とかまでですね、正直詳細には私自身報告聞いておりませんが、ただ今部長からお話がありましたけれども、それぞれの専門家たちがそれぞれの役割を果たすということで、スタジアムは私が聞いたのはですね、確か、外務省の職員というか政府の関係者5人ぐらいいて、そして大体北朝鮮側もいわゆる警備の警官がですね、大体片手で、届く範囲で1人ずつ配置されていたと。で、おそらくあとは連絡室とかにいてですね、何かあったときにその連絡室に連絡が行って、さまざまな体制を取れるようにということで、考えながらですね、相当考えながら緊張感を持って対応はしたのではないかというふうに思っています。委員長。古谷圭司君。大臣はおそらくそう思われているんでしょうけど、現場、実際現地に行った人間からは非常にそれの心配の声があったんですよ。だから十分に対応できてなかったというのは事実なんですね。で、実は
当日15日の行程もご存知だと思いますよね。だからまずこのサッカーが始まる前にですね、いろんな、観光をしたと、まあ、自主観光という説明はしたらしいです。しかし現実には全員が参加しました。なぜかというと、参加者によるとホテルに留まるか参加する2つの選択肢しかないと。ホテルには各フロアをはじめ多くの場所に公安とおぼしき目つきの鋭い人たちがやたらといると、まあ、とてもじゃないけどですね、そんな監視に、されているホテルに留まる雰囲気ではなかった。結果的に全員参加したんじゃないかと。要するに事実上の強制ツアーなんですよ。これは事実上の強制ツアー。この例えばですね、どこに行ったかというと、9時30分チェチェ思想と9時にホテル出て、10時に朝鮮労働党創立記念党、10時半に凱旋門、11時に金日成広場、12時に、金日成の政府。もうまさしく思想オルグツアー以外の何者でもないんですよ。これをですね、もうパッケージでしてやってきた、こういうことなんですね。でちょっとじゃあ視点を変えてですね、まずお伺いします。でこれ救う会などもですね、このツアーの中止っていうのを申し入れたんですよね。にもかかわらずほとんど返事来なかったって言ってますよ。これはまず不誠実な対応ですよね。でそこでですね、まず文部科学副大臣、今日お越しいただいているんでお聞きします。FIFA の、規約第3条っていうのがあってですね、こういうふうに、次のような規定がありますね。差別がないことおよび人種的差別主義に対する姿勢、人種、性、言語、宗教、政治またはその他の自由を理由とする国家、ま、個人または集団に対するいかなる種類の差別も厳格に禁止され、活動停止や除名によって処罰されうるというふうに、規定を、されてますね。実は9月2日に日本で埼玉スタジアムで北朝鮮と試合しましたよね。でこの時に、家族会とかがですね、その選手のブルーリボンをつけてほしいというような要請をしたときに、この際はですね、FIFA の規定があって、サポーターのブルーリボンさえもスタジアムにおいても大量につけるということはまずいんだと、それ非常に厳格な規定をしてですね、対応したと。だから一切そこもできなかった。東日本震災のためのですね、この喪章をつけるということも許されなかった、まあ、こういうふうに聞いている。これはすべての FIFA の意向だというんですね。だったら今回のツアーの実態を見ても、私が今説明をした通り、思想オールが一体的にパッケージになってされていること明らかじゃないですか、これ、ね、ということはこのようなそういったですね、活動というのは要するに FIFA が禁止する政治的活動とか差別って言えるんじゃないですか。これについて副大臣はどう認識されていますか、承知されていますか。また FIFA に対してやっぱり日本サッカー協会というのはこういう時にそこを責めたり、そこを窓口にするというのは酷ですよ。やっぱ基本的には FIFA なんですから。でそこの FIFA についてもその実態についてを即刻抗議とかしました。いかがですか。森文部科学副大臣。お答えいたします。今ほど委員の方から FIFA の規約を読み上げていただきました。FIFA の規約の中では、まあ、会員の義務として、これは日本サッカー協会がさまざまなことを守る義務があるわけですけれども、その中に自身の事項の、これは第13条第1項 G のところでございますが、自身の事項のいかなる第三者からも影響を受けないよう確実にすることという規定がございます。日本政府はこの FIFA の規約からいたしますと第三者の扱いでございまして、委員のご指摘については私も考えるところはあるんですけれども、やはりまずは日本サッカー協会の方から FIFA に対してまず働きかけをしていただくというふうに思いますし、ここでその先ほどの件について規約上どのように解釈して捉えるのかということについて、私がここでお答えをまだできるということではないと思います。それは、ね、FIFA の、ね、規定を、ね、型通り見たらそういうふうにも読めるんですけど、で現実にあれでしょ、日本でやった時にも非常に厳格に解釈をして、場合によっては処罰されることがあるかもしれない。それをパニッシャブルって英語ですよね、パニッシャブルっていうのはかなりこう、もしかしたら場合によっては処罰を受けるかもしれないと、まあ、こういう規定ですよね。それを厳格に解釈してやったわけですよ。でじゃあそれだったら同じふうに北朝鮮に対してそれを言ってもいいはずだ。でも現実にはもう政治と活動と
それが一体になったパッケージになったことをやったんですよ。それに対してやはり抗議をしないっていうのはおかしい。いくらサッカー協会がね第一義的だということであっても、やっぱり日本は国家の意思として北朝鮮に制裁をかけて1円の税金も払ってない、支援してないという状況である以上、国交もないという以上、やっぱりその姿勢をですねはっきり FIFA に対して政府の意思としてやる必要があると、それがやはりなんて政府としての覚悟だということを申し上げたいんで、多分そう言いたいんでしょう。だけどもなかなか本人はね言えないの気の毒だね。だけどあえて今日こうやって呼びましたけど、それでですね実はこの今回のですねこの今度大臣にお伺いしたいんですけど、そもそもねこのツアーってこんな安易に政府として認めるべきだったんですか。私はおかしいと思います。なぜならツアーに参加した人っていうのは50何名でしょ、なんか少ないんでしょ、ほんの一部ですよ。それからそれも公安に完全にマークをされて、オルグツアーも強制をされた、そしてパッケージとしてやった、こんなことはやられるっていうのは、先ほど答弁でもありました残念なことでさまざまなこともあったって言ってますけど、全てこれって予測の範囲内じゃないですか。ああいう北朝鮮という国のことを考えたら、だったらこの政府としてこれをね容易 に容認をしたということに対してですね、責任は感じないんですか。いかがですか、外務大臣。現場外務大臣。まあ、今古谷先生のお話は結局観光に行ったとかいうこと以前に、例えば渡航自粛要請が出てるにもかかわらず、特例的にオフィシャルツアーそのものを認めたこと自体もですね、やはり問題なのではないかと、まあ、そういうご指摘だというふうに思います。それはさまざまな考え方があり得るんだろうというふうに思います。まあ、一方でスポーツであって、まあ、サッカー協会同士の問題も含めてあるということなんだろうと思いますけれども、まあ、率直に申し上げて今回ですね、外務省としてもまた私自身も行ってる間も指示しましたけれども、観光に行くなどということはやはりあってはならないということを言いました。言ってる最中まで言いました。だけど言ったんです、残念だけど。それは事実です。でただですね、じゃあ全くですね、特例的に今回のサッカーの試合で、渡航自粛制限を特例的にですね部分的に一部認めるということが全くの間違いだったかというとですね、まあ、これはやはりスポーツでございますので、まあ、ここはですね必ずしもそうは言えないのではないか、そのように考えています。古谷君、非常に苦しい答弁ですよね。実は市内観光ツアーね、これやってサッカー見てで夕方ホテルに、まあ、強制的に戻されたわけです。そこでこの夜どんなことがあったか大臣承知してますか。実はですね、公安の人間と思われる人が、まあ、ホテルに訪ねてきたと。で意見交換と称して一方的にいろんな話を聞いた。みんな本当におったまげだったんですよ。中身は経済制裁は絶対解除すべきだ、拉致問題を防ぐ、全てのことを一括処理したら簡単に解決できるはずだ、日本政府は誰と話せばいいか分かんない、首相がコロコロ変わる、金日成総書記が納得すれば人民は納得して何も言わないとかね、もうまさしく政治オルグですよ。これこんなことを堂々と言って帰っていったと、みんなびっくりしてたっていうんですよね。だからそういうツアーを結果として容認したんですよ。これはだからスポーツ観戦ツアーじゃないの、何百人何千人の人がちゃんと行くならともかくと、ほんの一部分の人だけを選択をしてやって、なおかつそのツアーは事実上のオルグのパッケージだったんですよ。これはねスポーツの問題以前の問題なんです。だからこれは私は絶対にこれを容易に認めたっていうのは外務省としても問題だと思います。もう一回改めて聞きます。大臣。はい、その外務大臣。現場外務大臣。まあまあ、古谷先生のお考えはお考えとしてですね、まあ、一方でワールドカップ予選だということがあって、また、かつですね、
極めて限定的な人数であるということでございますので、今、夜そういう